こんにちは。今日はとても簡単な作り方のリブ編みのベストを作っていきます。作り方はとてもシンプルです。まず細長い長方形、鎖を編んで細編みを1段、その後は中長編み、途中でこの範囲だけ中長編みを続けます。次にここから糸を出してまた中長編み、こういう形に作ります。同じものをもう1枚用意します。半分に折ってこれが肩のライン、こっちもこの中央を縫い合わせます。これが背中になります。こっちは前は少しだけ縫ってもいいし、縫わずに簡単に羽織るような形にしても可愛いです。でこの部分は脇を縫った時にこの袖の下の部分、この広さは脇の下の余裕分になります。なので着心地が楽です。とても簡単で着心地が楽なベストが出来上がります。よかったら試してみてください。その際は登録と高評価とベルマークをオンにしてください。ベルマークをオンにすると動画を公開した時にすぐお知らせが届きます。ぜひベルマークをオンにしてください。今回使う糸は、これはセリアさんとキャンドゥさんで買える夫婦。カラーナンバーは2番。材質はアクリルとナイロン。20g で約52メートル。使用界隈の目安は8から10。これを10号で編んでいきます。あとはマーカーととじ針、それと飾りのボタンで2個か3個使おうかと思っています。これはお好みで、全く使わなくても大丈夫です。お好みで用意します。でこれは2.5 センチと、これで 1.8 センチぐらい。どのタイプを使っても大丈夫です。この糸はこんな感じの糸で、少しふわふわとしています。ちょっとだけ起毛していて、でしばらく使うとふわふわとした感触になります。で太さは2.5 ミリぐらいに見えます。この糸を使って編んでいきます。もう一度作り方について説明します。まず鎖を編んで細編み1段、その後は中長編みだけ。こっちは続けてこの範囲だけ編んでいきます。こちら側では新しく糸を出してこの範囲だけ編んでいきます。これを2枚作ります。で肩のラインで折って、で背中の部分はここぐらいまで縫い合わせます。で前の方は少しだけ縫うか、またはこのまま開けた状態のまま、どちらでも大丈夫です。でお好みでボタンをつけても可愛いと思います。でこの部分が縫い合わせた時にこの脇の下の余裕分になります。肩が動かしやすくなります。こんな感じで作っていきます。最初の鎖の数について説明します。今回模様がないので好きな数だけ
まず好きな長さだけ鎖を編んで、1段目の細編みを好みのサイズにします。私の場合は120センチ。120センチだと切るときには60センチ。ただ、この中長編みを編んでいくと少し縮まるので、実際には切るときには60センチよりも少し短くなります。私が着てみると、おへそよりも10センチぐらい下。これは好みのサイズにするんですが、だいたいおへそよりも7センチとか14センチぐらい下の方が無難なサイズになると思います。もっとすごく長くしてもいいと思います。好みのサイズにください。で、まず細編みは120センチ。この120センチを作っていきます。鎖編みをしていきます。この鎖編みは少しゆったりと編んでいきます。これがきつくなると後で歪んでしまうので、少しゆったりと編んでいきます。で、この長さは最初の細編みを、私の場合は120センチ。この鎖を120センチよりも少し長めに編みます。鎖を編んで、次に細編み。その細編みで好きなサイズに調節します。この状態よりも次の細編みでサイズを測る方がイメージしやすいと思います。なので、これは作りたいサイズよりも少し長めに鎖を編んでいきます。このまま必要な長さまで編んでいきます。作りたい長さと少し長めに鎖を編んできました。私は鎖の数が決まっていて、鎖120。これは糸の太さによって変わってきます。次は一つに一つの細編み。細編みをするので、鎖をもう一つ。一つ戻って二つ目に細編み。この時は裏返して、この糸が盛り上がっているところ、ここに細編みをする方が後で縫い合わせるときに縫い合わせやすくなります。なので今回は裏から針から1、2、2つ目に細編み、次もこの時後で見分けにくくなりそうだったらマーカー、次も細編み、これを繰り返して好みの長さになるまで一つに一つずつで、実際に肩に当ててみて、で好みの裾の長さになるまで編んでいきます。で、好みの長さになったらそこでストップします。で、鎖が残っていても大丈夫です。必要な長さまで細編みをしてきました。好みの長さになったら、鎖が残っていてもここでストップして次の段を編んでいきます。この鎖は必要がなくなるのでほどいておきます。ただ、この糸端を長く残しておくと後で閉じ合わせるときに使えるので、あまり短くしないで少し長めに残しておきます。で、ここで好みの長さになった場合、次は2段目、鎖1つ裏返します。で、2段目は中長編みをしていくんですが、端のこの細編み8個だけ細編みで編んでいきます。端から8個だけで、まずこの端の細編み、
普段はこの2本の糸の下に針を入れて細編みをするんですが、今回はこの2本見えるうちの向こう側1本、ここに針を入れて細編みをしていきます。まずこの端の細編み、上から見て、細編み、次も次もこんな形になります。これを端から8個、で、私はこの細編み8個で約7センチ、これぐらいの幅でいいかと思います。で、この8個目の細編みにマーカーをつけておきます。次は中長編みを編んでいきます。またこの2本見えるうちの向こう側1本、これを中長編みで編んでいきます。横から見るとここにも2本見えるんですが、これではなくて上から見てこの2本中長編みで編んでいきます。このまま中長編みを続けます。次もずっと中長編みを続けて、この端ではまた細編み8個、その手前までは全部中長編み、ここまで編んでいきます。反対側の端まで来ました。今足元を見ると細編みが8個、次は細編みをしていきます。ここまでは中長編み、ここからは細編み、また2本見えるうちの向こう側1本、細編み、この細編みにマーカーをつけておきます。で、またこれが一番端の細編み。一番端の細編みだけは2本の糸の下。2本の糸の下に針を入れて細編み。これまでは1本でここだけ2本。この方が綺麗に出来上がります。次からさっきと同じ。鎖1つ裏返します。で、根元に細編み。この細編みの2本の糸の下。
次もこれが最後の細編み。最後の細編みも向こう側1本、次から中長編み、中長編みの上に中長編み、でまたこのまま反対側のここまで中長編み、ここからは細編み、全くこれから同じように編んでいきます。ここだけもう一回やっていきます。反対側の端まで来ました。また細編みをしていきます。で、向こう側1本、これが端の細編み。端の細編みだけ2本の糸の下。で、次また同じ。これからずっと同じように繰り返していきます。また1本。で、ここからは中長編み。で、このまま中長編み。ここからは細編み。端では2本の糸の下。で、また折り返して中長編みで細編みと編んでいきます。このまましばらく編んでからこの部分とこの部分を編んでいきます。とりあえずここまで編んでいきます。で、同じものをもう1枚用意するんですが、もう1枚は最初の糸端を長めに残します。後で
この背中を縫い合わせるときに使えるので、だいたい縫い合わせるところの2倍から3倍残しておきます。で、邪魔になるので残さなくても大丈夫です。その場合は新しい糸を使って縫い合わせます。長方形を編んできました。次はこの部分を編んでいきます。今片方を編んでいて、この部分、こちらの端もここからこの部分、今この長方形はこれがない状態で、表と裏を確認します。最初に編んだ細編みが表の方を表にします。で、偶数段編んでいきます。なので最後は表になっています。で、この長さは私は20センチ。これは肩幅とあと少し二の腕に垂れる感じ。これは好みの長さになるんですが、私は女性ものの L で作っていくんですが、ちょっと肩幅が広いので、もう少し狭くしてもいいかと思います。私は自分のサイズに合わせて少し広めで作りました。で、好みでもう少し短くても大丈夫です。表に見やすいようにマーカーをつけておきました。私はこの面が表を上にしています。ここにマーカーをつけます。私はこの真ん中を38センチ。女性ものだとだいたいこれぐらいで、ちょっと腕が細い方はもう少し狭くして、で、ゆとりを作りたい時にはもう少しだけ広くします。この長方形の長い辺の真ん中に38センチ。この位置にマーカーをつけます。で、等間隔でつけていきます。半分に折って上から19センチ。私の場合は19センチでマーカーをつけました。ここが腕が出るところ。ここからはこの部分。これはだいたい私の場合は2段。今糸が出ているところから続けて編んでいきます。2段だけ編んでいきます。編み方は今までと同じです。鎖1つ、根元に細編み、またこの範囲で細編み、次からは中長編み、今までと同じです。このままこのマーカーをつけた手前まで編んでいきます。マーカーの手前まで来ました。マーカーのところでは2本の糸の下、ここが端になるので、ここは2本の糸の下、中長編みで、ここでストップして次の段、大きな鎖1つ、でもう一段中長編み、今度は2本あるうちの1本の糸の下、ここは後で分かりにくくなるのでマーカーをつけておきます。
でまた同じ中長編みの上に中長編みで端まで続けます。ここでは細編み、ここまで編んでいきます。端まで編んできました。私はこの2段で終わりにします。この2段で長さは約3センチ。この部分はだいたい2、3センチで大丈夫だと思います。この糸はまだ切らずに置いておきます。でさっき編んだものを見てみると、こっちが3センチ、こっちも3センチ。これを半分に折って、でこれが袖ぐり。ここが3センチ、3センチ。この部分は38センチ。ぐるっと一周測ると約44センチ。で、ここに腕が通るかを確認します。きつくないかを確認します。もしきつかったら、この段数をもう少し編んでいきます。その場合は、こっちとこっち、同じ段数にします。こっちを3段にしたら、こっちも3段。で、好みのサイズにします。で、それで大丈夫だったら、この糸を後で使えるので、少し長めに糸を残しておきます。切らずに休めておきます。でもし邪魔だったり糸が足りなかったら一旦切っても大丈夫です。後で新しい糸を使って縫い合わせます。表を上にして編んできました。もう片方も表を上にしてで編んでいきます。今表が上の状態。ここからスタートして2段編みます。で新しい糸でマーカーのところ、ここでは2本の糸の下で新しい糸しっかりとさせたいので結んでおきます。で同じところに針を入れて大きな鎖一つ、根元に中長編みでこれも一応で次からまたさっきと同じ1本でこのまま端まで、この部分は細編み、またここで戻ってきてここまで戻ってきます。2段目の端まで来ました。マーカーをつけた中長編みに最後の中長編み、2本の糸の下、これで脇の下の2段が終わりました。でこの糸はまた短く切らずに残しておきます。で次は私は説明しやすいので背中のところからでまた表を上にします。こっちが表で、ここが最初に編んだ鎖の部分、こっちも表が上、最初に編んだ鎖、
この方向に編んできました。ここを2枚合わせて裾から縫っていきます。で、縫う長さは半分に折って肩のライン、こっちも半分に折って肩のライン、背中は上からと5センチとか8センチぐらいで、8センチぐらいか5センチぐらいか、これぐらいで大丈夫だと思います。私は5センチにして5センチ開けて、それから下は針で縫い合わせていきます。マーカーをつけます。数を数えて数が合うようにします。私は肩のラインから5センチ下げました。こんな感じで背中を縫い合わせていきます。ここが裾で、表を上にして端から縫い合わせていきます。で、糸端が長く残っていたらこれを使います。なかったら新しい糸を持ってきます。で、まずこの端と端、こことここを合わせます。で、それからこの鎖のように見えるところ、こっち側とこっち側があるんですが、こっち側に針を入れて縫い合わせていきます。こっち側、次もで、この鎖のように見えるところはこちら側に針を入れることもできます。でも今回はこちら側で、こっちもこっちではなくてこっち側に針を入れていきます。で、合わせていきます。まず端と端、ここは2本の糸の下、ここが端、こっちも2本の糸の下、でもう一回しっかりとさせておきます。内側に出します。次からさっき見たようにこちら側に針を入れていきます。今糸が出ているのはこっち側、次はこっち側に入れていきます。これが端の鎖に見えるところ、まずこことここの間、次はこちら側の端と2番目、で、次はこっち側、こっち側の下、これを繰り返していきます。
これを繰り返してマーカーのところまで縫っていきます。マーカーのところまで来ました。ここで実際に肩に当ててみて、で好みの空きかを確認します。これで大丈夫だったら、最後は2本の糸の下、ここに針を入れます。で2回、これを裏に出します。ほどけないように結んでおきます。これで背中が縫い合わせることができました。で次は脇を縫い合わせます。背中を縫い合わせた時と同じように裾から縫い合わせていきます。今表が上の状態、内側は裏になっています。こっちは表で、端から縫い合わせます。で少し裾の方から見てみます。ここが裾で、ここはこんな形の山になっています。でこれと同じように重ねて縫い合わせます。この形が少し揃うように縫っていきます。で中長編みだとあまりはっきりとできないんですが、一応こんな形になるように縫っていきます。こっちが上、こっちが下で、こんな形で縫い合わせたいので、この2本見えるうちのこっち側はさっきと同じ、こちら側に針を入れます。ただこっちはさっきと違っていて、2本見えるうちのこっち側、さっきはこちら側だったんですが、今度はこっち。これは重なった時の下の方、下になる方は上の糸、こっちをすくいます。で端はさっきと同じ2本の糸の下、今ここから糸が出ているので、こちら側から針を入れようかと思っています。で2本の糸の下で、こっちも2本の糸の下で、もう1回で、こっちではなくて内側に出します。次からさっき見たように、今こちら側から糸が出ているので、次はこっち側、こっちの端の細編み、こことここの間、今度はこっち側、端の
細編みと次の細編み、こっちはこっち側、こっち側、こっち側、上になる方は下、で下になる方は上の糸、こんな感じでこれを繰り返して端まで縫っていきます。端まで来ました。端は2本の糸の下、あとは裏で始末します。脇を縫い合わせてきました。次は袖ぐりを細編みで一周します。この縫い合わせたところからスタートします。この近くであればどこでも大丈夫です。で、糸を出して鎖1つ、根元に細編み、で今編んだ細編みと次の角、この間には中長編みが2つ、中長編み2つに細編み3つ、1、2、3、でまず1つ目と2つ目はここぐらい、なるべく目立たないところ、これが2つ目。3つ目はこことここで2つを1つにします。まず3つ目は細編みの途中、次はここ角のすぐ上、ここに針を入れて、で一度に引き抜いて、この角を少しなだらかな形にしました。次からは1つずつ中長編みに1つずつ細編みをしていきます。この細編みはあまりきつくならないように編んでいきます。でこのままぐるっと編んで、またここでも2つを1つにします。ここまで編んでいきます。ここからスタートして次の角の手前まで来ました。今足元を見ると、この角の手前に中長編み1つ残っています。ここに細編みの途中、ここにも細編みの途中、これを1つにします。で最初に編んだ細編み、この隣には中長編みが2つ、中長編み2つに細編み3つ、こことこことここ、この端の細編みを細編みの途中にします。
こことここで2つを1つにします。これは角のすぐ手前の中長編み、細編みの途中まで。次はこの中長編み2つに細編み3つの端と目立たないところに大体で入れます。一度に引き抜きます。でこういう形になります。あと2つ。これで1周できました。最後に糸を少し長めに残します。針で始末するので少し長めに残します。で最後の糸を抜きます。でこれが最初に編んだ細編み。2本の糸の下、手前から向こうに針を入れて、最後の細編み、これが最後の細編み、上から針を入れます。で下の細編みの部分も通って裏に出してで整えます。あとはほどけないように裏で隠します。これが終わったら次は前の中心、これをさっき背中を縫い合わせた時のように縫い合わせます。この長さは好みの長さで、縫いながら途中で試してみて好みの長さにします。お好みでボタンをつけても大丈夫です。背中を縫い合わせた時と同じように前も縫い合わせました。この位置は私の場合は肩から33センチ、ちなみに裾までは20センチ。これは実際に着てみて好みの位置にしてください。この開きによって印象はかなり変わってきます。ボタンは私の場合は 2.5 センチを2つつけました。これもお好みのボタンや、あとつけなくても大丈夫です。糸端が出ていたらその糸端を隠します。これで出来上がりました。今回この袖ぐりの脇の下の部分に少し余裕分を作りました。なので腕が動かしやすくて、あとシルエットも綺麗になりました。サイズを測りました。上から下まで54センチ、横幅51センチ、斜めのラインは33センチ、袖ぐりは約40センチ、使った糸は 150g、 同じ糸で数えると8玉使いました。最後までご視聴ありがとうございました。